金なさすぎるぜ、金なさすぎるぜ、イエイ。金なさすぎるぜ、イエイ。金なさすぎるぜ、金なさすぎるぜ、イエイ。金なさすぎるぜ、イエイ。宝くじを買って一発当てるのさ。だけど宝くじ買う金ない。妹の子供にお年玉をやるために妹から金借りた。めんどくさいことは金で解決してやるぜ。くだらないこと全部金で解決してやるぜ。だから何にも解決できない。水道止められても電気を止められてもこの情熱誰にも止められない。だけど情熱だけじゃ食えない。むしろ水道の方が大切。Oh yeah!毎日いつでも腹ペコだぜ。いつでもお腹がグーグーなってるぜ。ガウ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 。月日が流れてまた今年の正月妹から